今日ご紹介したいのはですね、王将のジャストサイズメニュー全品頼んで生体抗の食事をするという唐沢さんの記事です。はい、あの餃子の王将のジャストサイズメニューっていうあのなんかちっちゃいメニューがあるんですけど、でそのメニューを全品頼んで、生体抗になるという記事です。生体抗っていうのはこう昔の中国の人で、その人はなんだ、偉い人で、皇帝なのかな、うん、なんか女帝みたいな感じなんですかね。で、まあ、料理を毎回100品以上用意させて好きなものだけ食べていたって、その贅沢を尽くした人で、その真似をするのにこう王将のジャクソサジメを使ったという意味ですね。はい、でなんですけれども、この木ちょっとあの、まあ、こんな感じでですね、あの、はい、テーブルを埋め尽くす、うん、あのお皿がすごくインパクトのある記事でした。うん、で、ちょっと裏話的なのをまず一つしようかなと思っていて、はい、で唐沢さんともこの話、この企画をちょっと提案してくれたときに、もともとこういう話だったんですよね。で、これもう2月の話なんですけど、結構遡るんですけど、で、この生体抗の食事を自分で用意して食べる、はい、ところまでは、もう決まってて、うんうん、でこの時はですね、自分でいっぱい作ってで自分で食べるっていう企画だったんですよ。うん、はい、だからもともとはその飲食店でやるんじゃなくて自分で料理するっていう企画だったんですよね。うん、はい、でそうすることによってこう料理人の気持ちが分かってこう、うん、めちゃくちゃ優しい生体抗になるんじゃないかと、はい、いう企画でした最初は。うん、でそれが約1ヶ月後ですね、1ヶ月温めた結果、はい、王将のジャストサイズメニューを全部頼んだらどうかということが変わりまして、うん、多分この間にどっかで唐沢さんが王将に行ったんだと思う。そうでしょうね、これだこれだって思ったんだろうね。あの小皿がいっぱい並んだメニューを見て、でこれにしようかなと思ってますという連絡があって、はい、でこの後でちょっと面白かったのが、あのテーブルに並べるとゴージャスに見えると思いますし、友達に毒味させることも王将ならしやすいかなと思ってますっていう、うん、はい、まあ、友達と一緒に行けるといいかなっていう感じで、まあでも実際あの載った原稿にはですね、友達に毒味させるっていうシーンはなかった。そうだよね、うんうん、そうそうそう、でも、まあ、こういう構想段階ではこういうのもあったという感じですね。はい、でそんな裏話がありまして、でこの記事の面白いところはですね、林さんも確か見どころだったか、週末のまとめだったかに書いてたと思うんですけど、うん、この生体抗っていうのがそもそも、ちょっと知識というか教養というかじゃないですか。でやっぱりその教養入ってるとこが面白いなと思って、そうですね、うんうん、ただ全部食べるっていうのではなくて、うんうん、で日中見てってもですね、結構その教養が面白くしてるなっていうところがすごくあって、うんうん、これとか僕漢字がそもそも読めなかったんですけど、本当だ、うん、読めないねこれは。そうそうなんですよ。で、ジャストサイズメニュー全品も頼めないようでは、親友政変でクーデターを起こして、政権掌握なんてできませんって書いてあったりとか、生体抗は食後に白玉の杯で花入りのお茶を飲んだというが、私は王将グラスでお冷やを飲みますみたいなだったりとか、あと終盤ですね、これまとめ枠ですけど、ちょっと最終的に弱気になってしまって、私は生体抗、私は生体抗って自分に言い聞かせるし、うん、そして、最後にですね、こうなんか割とバカなことやってる記事なので、参考文献でこう難しそうな本がいっぱいあるっていうのも、これも面白いなと思って。うん、慶応大学出版会の。そう、なんかね、全体にこう、仰々しいんですよね。そうっすね、うん。そういうのもあるなと思って。で、やっぱりこう、なんか、教養ってなんかバカバカしいものをくっつけると、うんうん、この、教養自体がちょっとギャグっぽくなるなっていうのはあるなと思いまして、うんうん、でなんで唐沢さんってやっぱすごい大学院出たてで、うん、でしかもすごい勉強してきた
ちゃんと勉強してきた人なんで、大学でも研究をしっかりしてきた人なんで、なんかやっぱり話しててもこういう、そうですね、教養と言っていいのか、すごいやっぱ専門性のある知識がいろいろ出てくるんですよね。で、だからそこをなんかただ賢く見せるための道具なんじゃなくって、はいはい、ちゃんとなんかその面白くする武器として使っているところがすごくそれはいいなと思うんですよね。本当にインテリですね。なんかでもやっぱそれってこういうちゃんと知識をなんか自分の血肉にできてる人ならではなのかなという、そうですね、感じがねすごいします。これその生態校はこうでしたっていうエピソードだけだと、はいはい、まあ、ただのね知識ひけらかしの、まあそうですかって話なんだけど、それやっぱ実際にやってるのがインテリ、なんかインテリっぽく見えないけどインテリだし、やっぱデイリーそっちだなってね、はいはいはい、最近もっとねバカみたいな記事がいいよなんて天の弱に言ってたんだけど、やっぱ溢れる知性は止めらんないですねデイリーもね。そうね、なんかそう唐沢さんの技ってやっぱこう知識を主役にしてないじゃないですか。自分が主役のところになんかいい感じにスパイスとして知識を用意入れてるみたいなところがあるので、はい、そこはやっぱなんか知識を前面にすごい出しすぎちゃうと、まあそういう記事もねありますけど、まあ世の中の教養って言われてるものは結構そっちだったりするんだけど、まあ別にねそんなの別にデイリーで読まなくてもいいしって、まあそうですね、それは専門書を読めばっていう話なので、このやっぱそのこういう自分が前面に出てくるとこはすごいデイリーらしいなと思うんですね。そうで、そういう意味ではもう一本すごいおすすめの記事があって、はい、つい先日の、そうですね、ゴールデンウィークのこの記事、もうすごい面白いなと思って、やっぱ唐沢さんって美術史の人なんで、古い文献すごい読んでるので、結構多分こういう古文っぽい、文章とかもスルスル書けるんだと思うんですよね。で、やっぱこのエイプリルフール面白かったのは、人によってなんか僕とかはできるだけ口語で五七五に当てはめようとしてて、でそうするとなんか交通安全、子供のね、そう危ないよみたいになっちゃうんですよ、ね、はい、用をつけてどうする、文字数調整するみたいな、そうになってるんですけど、まあ、いろんなスタイルがあって、で唐沢さんはこういうガチのスタイルなんですけど、今にやかれしってちゃんと文法も合ってるもんね。そうなんですよね。そうそう、でなんですけど、なんか途中でちょっと、カタカナの擬態語が出て、はい、入ってきたりとか、そういうなんかすごい面白いなと思ってて、これもやっぱり教養を乗りこなしてるというか。そうだよね、教養ってのはなんかそういう道具だと思うといいですね、はいはい、そうですね、そうですね、乗りこなすもんですね、というところがやっぱ唐沢さんの面白いところの一つであるなというのを改めて、実感した2本でした。